どうも、ツッコミーです。今回も、恐怖の塔、攻略していきたいと思います。ちなみに、前回倒した牛の王ですが、スタック一同で、美味しくいただきました。それでは早速始めましょう。解説者の槍仙人さんが、依然として行方不明なので、今回も、私ツッコミーが、実況解説を、担当させていただきます。どうぞよろしく。あいつ、クビだな。今回の敵、デンサンキングは、過去に任天堂の、新型ゲーム機候補だったものの、結局没になってしまったデザインの、怨念が、具現化された怪物と言われております。いや、違いますから。現実では友達のいない私も、ミートピアでは、このようにモテモテです。職場でも、地味で冴えない私でしたが、ある日、雑誌でミートピアの広告を見つけました。最初は半信半疑でしたが、藁にもすがる思いで購入しました。すると翌日、憧れていた職場の先輩から、デートの誘いが。これが、ミートピアの効果だとは、信じられるはずもなく、試しにスクラッチの宝くじを購入。するとどうでしょう。なんと、10万円当たってしまいました。それからというもの、ミートピアを肌身離さず持っていて、まるで生まれ変わったかのように幸運の連続。来春には例の先輩と結婚が決まりました。ほんとミートピアには感謝です。残念、夢だった。はい、実況に戻ります。デンサンキングの召喚する最終兵器はこちらの二人をロックオンして、次のターンに強力な攻撃を放ってきます。あれ？倒しちゃった。デンサンキング自体は攻撃力が低いので問題ないのですが、最終兵器を2体召喚されると、最終兵器 A がロックオン、最終兵器 B がターゲットに攻撃といった連携技を使用してくる場合があるので気をつけましょう。最終兵器が1体ならばロックオンされてしまっても攻撃が来るまでに倒してしまえるので、一気に畳みかけましょう。全体攻撃や広範囲攻撃を駆使して、デンサンキングを削りつつ、最終兵器を倒す。といった戦法が理想的です。花は基本的には回復薬に当てていますが、全体攻撃のハリケーンを使えるので、他のメンバーで最終兵器を削りきれなかった場合に、ハリケーンでフォローします。科学者のブラックホールも強力な全体攻撃ですが、操作できるキャラではないので、うまく使ってくれることを祈りながらも、あんまり期待はしてないです。あとは、前回同様、HP、MP を回復しつつ、次の戦いに備えましょう。先に誰を？そろそろ、デンサンキングも弱ってきている頃なので、このまま倒してしまいましょう。あとは頼んだわよ。ここ、とどめを刺すのよ。何をやってるのよ。もううつ主は、メタ切れなのよ。はい、もたついてる間に、また最終兵器呼ばれちゃいました。仕方ないわね。最後は私が決めるしかなさそうね。ロックオンされてますが、最終兵器が一体だけなので、このままゴリ押しします。僧侶はあまり、広範囲攻撃を使ってくれないので、やはり最後は私ですね。まあ、魔法使いの MP 回復も追ってきたので、結果オーライということで。ハリケーン。はい、今回もご視聴ありがとうございました。それではまた次回お会いしましょう。人を喰らえて鬼となる。闇を喰らえて魔物となる。その醜悪な王が、喰らいし者は、神の、ムクロか。舞い散る花びらが、刃と化すとき、封印されていた、悲しみに満ちた過去を暴く。今こそ、呪われし暴君を、終わりなき号から解き放て。次回、カルマ。鐘は鳴り響く、カエルのために、お楽しみに。